ちまいです。次行くぞ。これで終わりですね。うん。どうしました、ガイ先生。予想通りだ。暁め、トラップを仕掛けていたようだな。これは。なるほど。札が外されてもトラップが発動し、敵の侵入を阻むというわけか。まさか僕たちの偽物が出てくるとは。なんと燃える展開なのでしょう。まさか自分自身と戦えるだなんて。ガイ先生、ここは僕に任せてください。必ずや勝利を手にしてみせます。なんと素晴らしい気迫なんだ。もはやこの俺にお前は止められん。いいだろう、俺は援護役に回る。その分思いっきり戦うがいいぞ、リオ。おっす、ありがとうございます。さあ、お前の魂の炎を見せてくれ。いきますよ。ナイスバトルだったぞ。おっす。しかしネジたちの方は大丈夫でしょうか。おそらく同じトラップが。いや、この程度ならば問題あるまい。なんせ我が外藩の一員なのだからな。確かに。さて、あとはカカシに連絡を入れねばな。たった今、ガイたちから札を剥がすことに成功したと連絡が入った。それじゃあ、俺たちも行動開始だ。まずはこの岩を壊す。頼むぞ、さくら。you
さて、みんな、準備はいいな。はい。ガラ、今行くからな。よし、行くぞ。ああ、やってやる。さーて、どいつが人中力かな。イタチのやつが言ってたことは当たんのか。もう少しで木の葉の連中は到着する。サソリ、デイダラ、二人でやつらを始末しておけ。ただし人中力は生け捕りにしろ。イタチ、キュービの人中力はどんな野郎だ。一番最初に大声で怒鳴ってくるやつがそうだ。ん？なんだそりゃ。もっと具体的な特徴はねえのか。ん？たく、もう少しまともな特徴はなかったのかよ。ガラ、メーラー、てめえらぶっ飛ばす。あいつか、なかなか面白そうなやつじゃねえか。旦那、これ言ったら多分怒るだろうけどよ、あの人中力はオイラがやる、うん、おい、ノルマは一人一匹だろうが、図に乗るなよ、デイダラ。芸術家ってのは、より強い刺激を求めねえと感情が鈍っちまうもんなんすよ、旦那。キュービの人中力はなかなかに強いって噂だしな。うん。てわけで風影はオイラが預かるぜ。やだ、旦那。ナルト。やっぱり止まらないか。ナルトと俺は外のやつをやる。サクラと千代婆様は中のやつを頼む。わかった。奴らの面倒を見なきゃならねえんだ。久方ぶりの対面だというに、随分な言い方じゃな。とうに引退した身のあんたが、この俺にかなうと本気で思っているのか。何事もやってみなければ、その答えはわからぬ。減らず口よ。減らず口かどうか、試してみるか。安い挑発だ。だが、いいだろう。あえて乗ってやる。ヒルコを脱ぎ捨てたか。ヒルコ？今までのあやつは、ヒルコという区別を身にまとっておったのじゃ。じゃあ、それを脱ぎ捨てたってことは。やつめ、一気に肩をつける気じゃ。ヒルコも気に入っていたんだが、あんたとやるには
こっちの姿の方がいいだろう。なあ、千代婆様よ。あれが本当の姿。この姿を見せた以上、お前たちはもう終わりだ。ふん、お前が重ねてきた罪は身内であるわしと、そしてこの二人で清算してくれる。ああ、それか。そうじゃ、お前が作った最初の傀儡、父と母じゃ。今さらそんなのでどうするつもりだ。手の内はバレバレだぞ。さっきも言ったがな、それはやってみなければわからぬ。これ以上話をしても無駄だね。さっさとやるか。気をつけろ、さくら。あやつの恐ろしさは傀儡だけではない。仕込みに染み込ませてある毒にも注意しろ。少しでも体内に入ればそれこそ命取りじゃぞ。はい。絶望をくれてやる、このとっておきでな。やるか。ヒオバ様、ヘブ、ギャ、来るぞ、オオカシャ。そういうこと。行くぞ、こんな。ヘブ。ギャ、準備ば。ギャ、ヘブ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 、こんな。来た。バカだ。さすがに面倒だな。何なの。気をつけろ。もう終わらせるか。おお、さて逮捕。あれをばらされるとはな。じゃあ仕方ねえ。久方ぶりだ、自分を使うのはな。地獄の始まりだ。百鬼の操演、解くと見せてやる。行くぞ。
しねえぜ。するか。大したやつだがな。一貨物の将。そんなものか。大切な人を守るため負けられない。よし、終わったな。やりましたね、千代婆様。どうした、さくら。ようやく毒が回ったか。うわっ。やっぱり核に己を閉じ込めておったか。どんなに小さな傷でもそこに俺の毒が入り込めば終わりだ。苦しそうだな。そのままにしておいても近いうちに朽ち果てるが、俺は優しいんでな、今すぐその苦しみから解放してやる。終わりだ。まさか。最後に気を抜いたの、サソリ。カラクリの体はどんな攻撃にも耐えうる。じゃが核を攻撃されてはさすがのお前でもどうにもなるまい。ふっ。サ
がすでに全身を巡っている。もうそいつは助からない。くっ、我慢しろ、すぐに終わる。無駄なことを。今さら医療忍術を使っても遅いぜ。今やっておるのは医療忍術ではない。己の生命エネルギーをそのまま分け与える転生忍術じゃ。転生忍術だと？そもそもこれは親を亡くし親を傀儡とすることで寂しさを紛らわしていた。お前のために編み出した術。何？この術を使えば傀儡にすら命を吹き込むことができる。大丈夫か、さくら。はい。もう少しだったんだがな。しぶとく残りやがったか。大したガキだ。しかし参ったな。これからオロチマルのやつを始末するはずだったんだが、予定が狂っちまった。あんた、オロチマルとつながりが。うん？あいつはどこにいるの？なんだお前、オロチマルのことを知っているのか。答えて、あいつはどこに？まあいいだろう。俺を倒した褒美だ。教えてやる。オロチマルに会いたいのなら草隠れにある天地教に行け。天地教？オロチマルの部下に俺のスパイがいる。そこでそいつと落ち合う。あとはお前ら次第。転生忍術か。くだらねえことを。くだらねえ。本当にくだらねえ。さすが暁だな、手強い。カーラを返せ。変わった人中力だな。人中力はネクラで人嫌いだと聞いたが、それにこのガーラというやつも珍しい。ここまで人に思われていた人中力もいなかった。かわいそうな嫌われ者同士、ほっとけなかったな。ガーラは一尾を抜いたから死んだ。お前も直にそうなるんだよ。おら、てめえらは潰してやる。戦闘開始。おっと、
やり合ってる間に奪われちまったか。さすがに人中力2匹目ってのは虫が良すぎたか。粘土もチャクラももう足りねえ。ここまでだな。お前を逃がすのは惜しいが、今回はここまでだ。逃がすかよ。じゃあな。クソ、いね。逃げたか。畜生。ナルト、あいつの件はまた今度だ。今はサクラたちの合流を優先するぞ。この場はなんとかなったな。なんでガーラが、ガーラばっかりが、こんなんで死んだんじゃ。風影だぞ。風影になったばっかじゃねえか。少し落ち着け、渦巻きナルト。うるせえ！お前ら砂の忍びが、ガーラの中に化け物なんか入れなきゃこんなことにはならなかったんだ。お前ら、ガーラが何を思ってたか少しは聞いたことあんのか。何が人中力だ。偉そうにそんな言葉作って呼んでんじゃねえ。サスケも助けらんねえ、ガーラも助けらんねえ。3年も必死に修行して、3年前と何も変わっちゃいねえじゃねえか。ジオバー様、その術は。なんだ。
何してんだってばよ。ガーラ君、生き返らせる。生き返らせるって、そんなこと本当にできんのか。転生忍術であれば。でもあれは自分の生命エネルギーを分け与えるもの。ジオバー様は自分の命を懸けて、ガーラ君。くそ、チャクラが足らぬ。俺のチャクラ使ってくれってばよ。それってできるか、ばあちゃん。お前、ガーラ君はあいつと同じ人中力です。砂隠れにいるどんなものよりもナルトは彼の気持ちが分かってしまう。わしの手の上にお前の手を重ねろ。だからこそ助けずにはいられないんですよ。ナルトにとってガーラ君は同じ痛みを知る仲間ですから。くだらぬ年寄りどもが作ったこの忍びの世界に、お前はかつてわしのしてきたことは間違いばかりじゃった。しかし最後の最後になって正しいことがやっとできそうじゃ。砂と木の葉、これからの未来はわしらの時とは違ったものになろう。お前ならばこの忍びの世を大きく変えることができるとわしは信じておる。ナルトよ、わしからの最後のお願いじゃ。え？お前はガーラの痛みを知ってやることができる唯一の存在じゃ。ガーラもお前の痛みを知っておる。ガーラを助けてやる。ガーラ。ガーラ。誰だ。誰を呼んでいる。ガーラ。この声、俺が知っている声。ガーラ。ナルト、世話かけやがって。なぜお前がここに。俺だけじゃねえ。これはお前を助けるためにみんな走ってたんだってばよ。俺はばあちゃんがすごい医療忍術でお前を生き返らせてくれたんだ。今は疲れて寝ちゃったけど、里に帰ればまた元気に
違う。ね、違うって何が？医療忍術なんかじゃない、転生忍術。千代婆様は死んだの。どういうことだってばよ。聞いたことがある。自分の命と引き換えに死んだものすら生き返らせる術が砂隠れで開発されたってな。じゃあばあちゃんは？ナルト、千代婆様がお前とガーラに未来を託した忍びらしい立派な最後だ。うん、三代目のじいちゃんと同じだ。そうだな。ばあちゃんの思い、今ならはっきりわかるってばよ。みな、千代婆様に祈りよ。じゃあな。普通ならここで握手とかして別れんだろうけど、俺ってばそういうの苦手だからな。このまま